にちは、メイです。今回はリクエスト企画でカラフルモザイクタイルの床とカラフルタイルの壁を攻略していきます。名前通りカラフルで細かいタイルで、使ったことがない壁床ランキングにも入ってくるのではないでしょうか。ちなみに私も別荘を300軒近く作ってきて初めて使いました。今回はテーマ違いで3部屋作っています。この壁と床に注目すべき点は2つあります。まず分析してみると、サイド低めで虹色はカバーしていますね。全体的にグレーに近い色なので、テーマ次第でなんとかなりそう。最近流行りのインテリアとは逆行しているので、レトロもしくはトレンド超先取りな感じです。2つ目はタイルということで、水回りもしくは玄関やニッチなどによく使われます。なんとかおしゃれな感じにしていきます。1つ目のお部屋を作っていきます。テーマはトレンドを超先取りしすぎたデザイナーズマンションです。先取りしすぎたゆえにカラフルなんですね。まずは部屋の概要です。部屋の大きさは 10×6、 窓はなしで、エントランスは右から2番目、ライトは白色で真ん中くらいの明るさ。環境はなしです。壁紙と床の概要です。カラフルな床を目立たせるために壁はグレーです。右奥にキッチンを作っていきます。キッチンも壁に合わせてグレーで統一し、無彩色でまとめます。モノトーンな感じですね。おしゃれな人が住んでいる設定なので、よくわからないおしゃれなポスターを飾ります。おしゃれすぎて理解できない系アイテムですね。デザイナーズマンションなので、こだわりの間接照明を飾ります。これでキッチンの完成です。タイルは水回りというセオリー通りに、次はキッチン周りだけタイルを残していきます。グレーのフロアタイルを L 字に敷いていきます。一部だけカラフルタイルが目立って、デザイナーズマンションっぽくなってきました。フロアタイル部分はリビングです。こちらはブラックで統一し、かっこよさを増し増ししていきます。おしゃれ見たはなぜかミラ音楽ができるので、電子ピアノを置いていきます。きっとたしなみなんでしょうね。壁掛けアイテムも多用しますが、ここもまた黒多めでいきます。かっこいいお部屋に両面ウォールクロックはおすすめです。音楽の都の風景も飾って気分を上げていきましょう。これで完成です。なんとかおしゃれな感じでカラフルモザイクタイルを使えたかと思います。キッチン周りだけに限定することで、騒がしい感じになりすぎず、他をモノトーンで統一しているので、床も目立って活かせたかと思います。2つ目はカラフルタイルの壁紙を使っていきます。部屋のタイルはタイルが際立つトイレです。もはや部屋ではないですね。部屋の概要です。環境音は乙姫です。しっかりとプライバシーを考慮していきます。壁紙と床の概要です。現代的なトイレにしたいので、カラフルタイル以外はシンプルにします。左側にトイレ、右にお風呂を作ります。先ほどのデザイナーズマンションのバスルームというイメージです。打って変わってナチュラルテイストです。トイレの後ろに柱を立てて壁を作っていきます。トイレの後ろを収納スペースにするためです。おしゃれな家によくある構造ですね。ここにトイレ用品やタオルなどを収納するイメージです。正面から見えないので良さげな感じがします。ハンマス空いた部分は木製の柱を立てて隙間を埋めます。チェックオンウォールステッカーを使ってタイルを際立たせていきます。線でタイルを残すことで、さりげないおしゃれな感じにします。ラックを置いた方は色を合わせて木製系のマイルデザインにしています。正面の壁は全面にチェックオンウォールステッカーを使って、あえてタイルを見せません。代わりに窓をつけます。タイルを一部に使ってアクセントをつけるイメージですね。他のタイルも同様にできますが、カラフルだからこそ目立っていいですね。壁で光を反射させる位置に電球を持ってきます。なぜナチュラルテイストにしたかというと、気分的に黒系は作りたくなかったからですね。
洗面台が奥にある理由は手前の壁しか壁掛けアイテムが飾れなかったからです。シャワーを優先するあまり不便になってしまいましたね。これで完成です。おしゃれにカラフルタイルを使うには全面に押し出すよりも一部にこそっと使うのが簡単かなと思います。現実でもカラフルタイルはライン使いだったりもっと細めに使ったりしていますよね。あつ森で使う時も細く一部に使うとおしゃれになりやすいかなと思ってなんとか取り入れられた感じです。3つ目のお部屋です。部屋のテーマは昭和レトロ風なお部屋です。先ほどとは雰囲気を一気に変えてレトロな感じに仕上げていきます。部屋の概要です。壁紙と床の概要です。普通の家にしたいので普通っぽい壁紙と床を採用しました。左奥にキッチンを作っていきます。システムキッチンの吊り戸収納付きのものは時代を感じさせてくれるのでレトロな雰囲気にもぴったりかと思います。キッチンの壁紙タイルをつけておきたいので他は仕切り壁と柱で隠します。冷蔵庫横のよくある謎の隙間は昔の家ならではだと思います。ホーロー鍋はレトロな雰囲気にぴったりですね。レトロ系のリメイクはあさみちゃんからもらえる生地のレトロが昭和レトロ感満載なのでとてもおすすめです。小物はホーロー系で大きな花がついたものが可愛くてレトロな雰囲気にもぴったりです。ビニール系の椅子もレトロ感を高めてくれます。キッチンの周りは生活感を出すために乱雑な感じにしたいですね。チェックオンウォールステッカーを使って勝手口を作ります。キルのホーローランプを使って時代を出していきます。オレンジがあればもっとポップな感じを出せましたね。キッチンができました。壁のカラフルな感じがレトロ感をかなり演出してくれますね。右側を作ります。右側はリビングです。大きいテレビがあるだけで時代を感じますね。だらしないテーブルで生活感を出していきます。母シリーズもレトロ感があって可愛いですね。固定電話を飾り付けていきます。ところどころに昭和を散りばめていきます。昭和は時代的にマキシマリストが多いので壁もマキシマにしていきます。こちら側の壁がミニマルすぎますね。カレンダーの代わりにポスターを貼っていきます。玉のレーンをつけていきます。これで完成です。もっとマキシマリストにするなら壁を玉のレーンの壁にしてもかなり時代を感じやすくなると思います。カラフルな壁や床は一部に使うとおしゃれさを感じたりレトロな感じになるので一部使いがおすすめです。カラフルタイル意外と使いこなせてるかもと思った方はいいねボタン、チャンネル登録、メンバー登録はまだの方はお願いいたします。 SNS もやっていますのでお気軽にフォローしてくださいね。最後までご視聴ありがとうございました。また次回の動画でお会いいたしましょう。